どうも、皆さん、こんにちは。チャックバスです。本日はですね、ジップエア東京はですね、ロサンゼルス、サンノゼ、サンフランシスコ、この3つの都市のですね、セールをですね、開催しておりますんで、本日はこちらの解説、やっていきたいなと思います。ということで、ちょっとね、いつもと外出がね、ちょっと違うと思うんですけども、試し撮りということで、今ね、DJI ポケット3で、今回ね、動画を初めて、撮らせていただいております。いつものね、場所に置いて、撮ってるわけなんですけども、どんな感じでしょうかね。ちょっとね、編集も少しね、加えていると思うんですけども、まあ、こういったね、感じの、画質っていった感じになります。もちろんね、一眼レフとかにはね、叶わないと思うんですけども、このね、小さいカメラですね、ここまでのね、映像が撮れるっていうのはね、非常にね、びっくりっていう感じで、非常にいいですね。ということで、今回のね、セール内容に入っていきたいなと思うんですけども、まあ、こちらね、あんまりまたね、このジップエアのセールって、あんまり話題にならないみたいで、まあ、一応ね、LCC ではあるわけなんですけども、まあ、かなりね、お安く、利用することができるっていう風になりますんで、ロサンゼルス、サンノゼ、サンフランシスコね、狙ってる方、特にね、ロサンゼルスですね、かなりね、お得に利用することができるっていう風になりますんで、気になる方はぜひね、最後までご覧いただければなと思います。ということで、こちらはね、公式サイトになっておりまして、特にね、セール情報はね、ここしか書いてなくて、またね、これもね、クリックするとね、このページに飛ぶんですよね。まあ、これはね、セール内容っていうかね、ロサンゼルスとかですね、サンフランシスコ、サンノゼのね、紹介ページになっておりまして、まあ、セールの内容はね、いまいち詳しく書かれてないんですけども、まあ、これなんか理由あるのかちょっとわかんないですけどね。はい、サンフランシスコ、サンノゼとかね、あとロサンゼルスのね、紹介ページになってるんですけど、あとね、成田空港の楽しみ方っていうのもね、載ってるんですけども、セール内容はね、あんまり詳しく書いてないんですよね。これ何なんですかね。はい。まあ、ここにね、お得な運賃は販売中っていうのはね、書いてあるんですけども、まあ、このね、公式サイトの、このね、片道 32,800円っていうね、こちらが、まあ、書いてなかったりですね、このジップエアっていうのは、何よりね、サーチャージがかからないっていう点と、まあ、機内 Wi-Fi が無料、またね、このジップエアのね、料金自体もですね、まあ、こちらね、サーチャージなしで利用することができるっていう風になりますんで、まあ、これね、単純計算して、往復ね、6万円台でね、ロサンゼルスを往復することができるっていう風になるわけなんですけども、まあ、このね、ジップエア自体もですね、JAL マイルもですね、1.5 倍で、ジップエアポイントにね、交換することができるっていう風になりますんで、JAL マイルを、ある程度持っている方はですね、こちらね、まあ、お得にね、利用することができるっていう風になりますんでね、非常におすすめなんですけども、まあ、こういったね、感じになってるんですよね。ですので、ロサンゼルスね、行きたいよっていう方はですね、こちらね、11月の9日までですね、セールやっておりますんで、ぜひね、ページチェックしていただければな、なんていう風に思います。で、いくらぐらいでね、行けるのかっていう話なんですけども、こちらね、公式サイトから、この成田からですね、ロサンゼルス選んでいただいて、今ね、これ実際に検索してみますけども、やはりね、あんまり、有名になってないのか、人気がないのか、ちょっとわかんないんですけども、このね、32,707円っていう価格ありますよね。まあ、これが最低価格っていう風になっておりまして、まあ、これでね、探していただければなと思うんですけども、まあ、この11月の1日ですね、32,707円。で、帰りも、32,707円台をですね、探していただいて、これかな、31,522円。これが最安値ですかね。ですんで、まあ、今11月の1日をね、選択しちゃいましたんで、まあ、11月の12日でちょっと見てみますけども、まあ、これだとですね、32,707円行き利用することができて、こちらはま、オプションパッケージですね。まあ、これはね、お好みになるわけなんですけども、まあ、これを入れない場合ですね、帰りも32,522円で選択できて、で、また帰りもパッケージを利用しないで入れると、まあ、ここからね、お客様情報を入れるわけなんですけども、予定は11月の1日から11月の12日、まあ、これはね、お好みで日付選んでいただければな、なんていうふうに思うんですけども、内訳ですね、年サーチャージ込みですね、64,229円でですね、利用することができるっていうふうになりますんで、これがジップエアのポイントが、JAL マイルであれば、1万マイル以上ね、交換していただくと、1.5 倍ジップエアポイントにね、交換することができるっていう風になりますんで、4万マイル交換していただくと、6万ポイントにね、交換することができて、またね、この、ジップエアとね、JAL マイルの交換のね、いい点はですね、リアルタイムでこちらね、交換することが
できるんですよね。これは非常にいいですよね。ですので、今すぐね、4万マイルをですね、ジップエアのポイントに交換していただければ、まあ6万円でね、利用することができるっていう風になりますんで、残りね、4229円だからね、まあ現金で支払うか。まあこれね、5万マイル入れちゃうと7万5千ポイントになってしまいますんで、まあそれだとね、ちょっと多いかな、なんていう風に思うんで、まあここはね、お好みになるわけなんですけども、4万マイルプラスね、4229円でロサンゼルフス往復できるのであればですね、まあかなりね、いいのではないのかな、なんていう風に思いますので、ぜひね、この JAL マイルね、ある程度保有されている方もですね、今回のセールね、ぜひチェックしていただければな、なんていうふうに思います。こちらね、東京発からね、ロサンゼルスの直行便ね、調べてみるとですね、こういった感じでね、大体、まあこれでジップエアのやつもね、入ってますんで、ジップエアだとね、この 64,229 円ね、最安値が出てくるんですけども、まあユナイテッドとかね、まあこれはフルサービスのキャリアになりますけども、まあこれだとね、全部10万円超えてきますし、まあ ANA とかだとね、20万超えてくるっていう風になるわけなんですけども、このジップエアね、本当にとんでもない安さね、なっているっていう風になりますんで、ぜひね、こちら、利用されたい方はですね、チェックしていただければな、なんていう風に思います。で、このね、Google フライトの直行便にして、東京都からロサンゼルスでね、検索していただくと、このね、最安値がね、こういった感じで出てきますよね。こっちの方が探しやすいかな。はい。まあ、いろんな期間ね、見たいっていう方はね、こっちの方が見やすいのと、今回のね、このジップエアのセールなんですけども、これね、結構長期間やっておりまして、ね、3月ぐらいまでね、これ出てくるんですよね。で、年末年始と、春休み期間はね、ちょっと、ブラックアウトみたいな感じでね、利用できないところはね、あったり、値段がね、非常に高くなったりしてる部分がありますけども、でもね、まあ、1月も2月も、3月の頭ぐらいまでですね、この運賃でね、利用することができるね、日付出てくるっていう風になりますんで、ぜひね、こちらチェックしていただければな、なんていう風に思います。で、またね、このジップイヤーっていうのはですね、最近ね、新しいサービスを始めまして、先日ね、細かい話でちょっと長くなっちゃったんでね、入れなかったんですけども、ジップイヤーエクスプレスサービスについてということで、10月の26日からですね、お客様の利便性向上のため、優先チェックインと受託手荷物返却優先を受けられる新しいオプションサービス、ジップイヤーエクスプレスサービスを販売いたしますということで、10月の26日からですね、販売開始、利用開始は10月の29日、まあこちら昨日からっていう風になるわけなんですけども、優先チェックインと荷物の預け、受託手荷物の優先返却サービスですね。で、こちら料金がですね、全路線3000円、またね、6歳以下のご同伴者の方が購入の場合は無料ということで、まあこちらね、30名しかね、販売されないわけなんですけど、一便で、まあ、非常に安くね、こちら利用することができるっていう風になりますんで、まあこのね、LCC なんでね、やはりね、このチェックインにね、並ぶっていうのはね、もう LCC のね、宿命になる部分がね、結構あるかな、なんていうふうに思うんですけども、まあネットでね、自動チェックインとかできる方はですね、いいんですけども、まあそうじゃない方はですね、これね、こういったね、GPA エクスプレスサービスですね、3000払えばね、優先でチェックインさせていただけるっていうふうになりますんで、これはね、結構いいのではないのかな、なんていうふうに思います。またね、このジップエアだったらですね、お子様連れの方もね、結構おすすめということで、6歳以下のお子様いつでも1万円ということで、東京、サンフランシスコ、サンノゼ、ロサンゼルス、6歳以下のお子様いつでも1万円ということで、これも結構いいですよね。あんまり話題にならないですけどもね。はい。0歳から6歳までのお客様の取り扱いについてということで、こちらね、6歳以下のお客様には、U6、U6 いいのかな、スタンダード運賃をご用意いただけますということで、まあこういったね、サービスもありますし、まあ1万円でね、利用することができて、またね、隣の座席指定、まあ座席指定っていうのは基本的に有料になるわけなんですけども、端っこの大人の方、中央席に、0歳から6歳までの奥様をお座りになる場合、お二人とも事前座席指定が無料ということで、まあこういったね、横並びっていうのはですね、まあ基本的に有料になるわけなんですけども、まあこういったのもね、無料で利用することができて、これね、もう一人ね、大人の方を隣にするには、まあ、有料になったりするんですけども、まあ、両サイドお子様だったらですね、はい、こちらね、無料になるっていう風になりますんで、まあ、うちの家庭で言えばですね、今ね、ジップエアで、まあ、予約すると、一番下の子、長男、私みたいな感じで、全部無料でね、指定することができるっていう風になりますんで、まあ、これもね、結構いいサービスだな、なんていう風に思いますんでね、
お子様連れの方もですね、ぜひね、覚えておいていただきたいな、なんていうふうに思います。先日ね、燃油サーチャージ爆上げがですね、発表されてしまいましたので、やはりね、このジップエアのセールのね、いいところは、まあ、サーチャージがかからないっていうふうになりますんでね、JAL マイルね、ある程度持たれている方は、今回のセールね、チェックしていただければなと思います。ちなみに、ジップエアはですね、ターミナル1をね、利用しますんで、プライオリティパスのね、ラウンジ利用することができます。ターミナル1の場合は、カルビジネスクラスラウンジ。まあ、こちらか、新しい、ISS のラウンジですね。まあ、こちらか、またこちらはね、一般エリアになるわけなんですけども、この二つはね、制限エリアにありますんで、まあ、こちらのラウンジね、どちらかね、利用していただくっていうのも、かなりね、おすすめっていた味になります。まあ、こちらがね、最近新しくできたね、ラウンジになりますんで、こちらがね、結構おすすめっていうかね、こちらぜひ、多分ピカピカでめちゃくちゃ綺麗なんじゃないかな、なんていうふうに思いますんで、まあ、こちらがね、結構いいんじゃないかな、なんていうふうに思っております。私もね、次回成田空港を使う際はですね、こちらちょっと行ってみたいですね。で、また、第3ターミナルですね。こちらね、一般エリアにね、このボテジューね、ボテジュー屋台ね、提携開始になりました。まあ、第3ターミナルということで、第1、第2、第3ターミナル、成田空港にありまして、第3だけちょっと遠いんですよね。で、一応連絡無料バスはね、通っておりますんで、まあ、もし、ね、利用されたいよっていう方は、まあ、こちらね、一般エリアにありますんで、こちらね、プライオリティパス持ってていただくと、指定のお食事がね、利用することができるっていう風になりますんで、まあ、友人の方とで行ってね、これだけ、自分だけこれ食べるみたいなこともね、できますし、またね、まあ、ご家族の方と一緒の方もですね、プライオリティパス持ってる方だけこれを食べるみたいなね、まあ、そういったこともね、利用することができるっていう風になりますんで、こちらもね、ぜひ合わせて覚えておいていただきたいな、なんていうふうに思います。次回私、成田空港をね、利用する際はね、こちらちょっとね、利用したいと思ってますね。はい、朝5時半からやってるみたいなんで、まあ大体使えるんじゃないかなっていうところですよね。はい、まあこういった感じになっておりますんで、ぜひね、こちらも覚えておいていただきたいな、なんていうふうに思います。ということで今回ですね、ジップエアのセールがですね、来ておりますんで、解説させていただいたわけなんですけども、いやね、全然話題になっておりませんので、まあ、しばらくね、この最低運賃でね、ロサンゼルス路線ね、購入できるのではないかな、なんていうふうに思いますので、ぜひね、気になる方はチェックね、していただければな、と思います。ということで、今回の動画はね、こんな感じで終わりたいな、と思います。この動画が役に立った方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私、ブログ、ツイッター、インスタグラム、LINE 公式アカウントやっておりますんで、ぜひね、チェックしてあげるととても嬉しいです。またね、今回、オズモポケット3でね、初めて撮影させていただきました。まあ、普段はですね、一眼でね、この動画撮っているわけなんですけども、まあ、今後ね、このオズモポケットでね、撮るわけではなくて、お出かけ用にね、利用していきますけども、なんかね、画質についてとかね、それ以外にもなんかこう、質問事項ございましたらですね、ぜひね、コメント入れといていただければなと思います。ということで、今回の動画はこんな感じで終わりたいなと思います。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。